去年、まあ、もう一昨年は、作り出したのは一昨年からなんですけど、みかんワインを作って、でワインを作った時にみかんの皮をもう捨ててたんですね。畑に撒くぐらいしか使い道がなくて、なんかすごいまだいい香りもするのにもったいないんで、食べるにもないし、なんかいい方法ないかなと思って考えてたら、ジンにまあできるんじゃないかっていうことで、中津ジンさんにお願いしたらできるよっていうことで作りました。もう誰が飲んでもみかんだって分かるように、すごいみかんの香りを強くしたかったんで、なるべくみかんを多く入れて、で何のみかんの普通の温州みかんだとちょっと香りが弱かったので、香りがもっと強くなるのようにセミノールっていう品種も、混ぜて作りました。あの、皆さん昔は酸っぱいみかんって言われたんですけど、ワインとかお酒にした時に酸味っていうのがすごい大切で、その酸がしっかりあるみかんなので、お酒にしてもその南のみかんの良さが引き立ちました。トニックや炭酸で割ったり、あとビールに入れるとクラフトビールみたいな味になるので、ほんの少量でいいので、あの、入れるだけで全然違うビールになるので、そういう楽しみ方もあります。できたらまあ普段家で気軽に、こたつの上でみかん食べながらコップで飲むみたいな、本当に日常のすぐ横にある海津の人たちの生活の一部になるようなお酒になってもらいたいです。